はい、レトルトカレーマニアユッキーの、今回食べるのは、リーの辛さ20倍です。こちら3割引きで売ってまして、229円の3割引きです。で、買いました。よかった。まあ、20倍はね、今んとこ食ったことはないんですけど、まあ、30倍しか食ったことないんで、どうなのかなっていう感じはあるんですけど、40数種類のスパイスとビーフの旨味が溶け込んだ本格辛口ビーフカレーです。食欲をそそるスパイスと香り特性になる辛さをお楽しみください。となってまーす。それでは、いただきまーす。うめえ。あのね、もうビーフ感がやばい。他のあのカレールーのやつに比べると。このね、リーはね、あの、辛いだけじゃなくてね、本当にうまいんだ。あの、辛いんだけど、その中に、ね、ほんのり、甘さもある。で、あの、ビーフ感が、これでもかと。ね。感じられます。あ、でも辛いわ。辛いっすね。お、うまい。多分、リーの辛さ10倍ぐらいだと、だいぶ、あの、普通のビーフカレーレベルの辛さなんじゃない？おいしい。うめえ。うまっ。うまい。うまいけど、辛い。このね、辛さを、抜くと本当に、ビーフカレーの最上級ビーフカレーみたいな。あの味になりますね。だから最上級ビーフカレーの濃さと、で、それに辛さを追加した。のが、この、D。あ、それにしても辛いな。うめえ。辛い。辛いけどうまい。俺汗っかきなんでね。すぐ汗かいちゃうんですけど。
これは。もう文句なく五つ星ですね。うまい。最強。うん。ご視聴ありがとうございました。